100円均一で買ってきたボーリングのピンで、くしゃみボーリングっていうのそれで9個のピンが並んでますね。これをくしゃみの風で倒せたらゲームどうもジャンボです。これよりとボーリングのピンを使いまして、くしゃみボーリングっていうのをやってみたいと思います。何せね、1分間で何回くしゃみができる特技この特技を利用して、これをゲームができれば誰かと一緒にうわ意外と難しいやこれストライク。ダチャンです。3回目の挑戦です。なかなかこのストライクが取れません。一発でこのストライクをここで必ず取って、このゲームを成立させたい。それでもストライクばっかり取れないからこのゲームが盛り上がるっていうのがありますね。そもそもこれでくしゃみ出ない人っているんですかね。だったら僕はストライク